こんにちは。天神橋3丁目アラウンドライフの BBA の店長、佐藤智美です。本日もどうぞよろしくお願いいたします。本日はですね、納豆のお話をさせていただきますので、ぜひ最後までご視聴の方よろしくお願いいたします。納豆ってですね、よく聞くけれども、どういうふうに体にいいのとか、どんな食べ方が他にあるのっていうことを、よくわからないのよ、正直。っていう方もいらっしゃると思います。ですので、ちょっとね、納豆を今日は掘り下げてみたいなというふうに思っておりますので、よろしくお願いいたします。でも今回の動画はですね、健康食品店の健康のことを考えている店長の私がですね、納豆の美味しい食べ方と効果、またあまり食べ過ぎるとこういう風に逆効果になるんだよっていうようなことなどをご説明させていただきたいという風に思っておりますので、最後にはですね、お料理好きな私のおすすめな食べ方などもご紹介してますので、ぜひそちらの方もチェックしてみてください。よろしくお願いいたします。概要欄の方には公式 LINE が載っております。こちらの公式 LINE では、私が主催しております BBA 講習会のご案内やお得な特典などもご案内が載っておりますので、ぜひお友達登録の方よろしくお願いいたします。ではですね、納豆に期待される効果についてお話をさせていただきます。納豆ってすごく素晴らしい食材なんですよね。たくさんの効果効能っていうのが言われていて、例えばですね、まあ代表的なのは10項目ぐらいあるんです。例えば血液がサラサラとか、ダイエットとか、腸内環境を整えるとか、高血圧を予防するとか、骨粗鬆症の予防とか、めちゃくちゃ効果やばいですね。そうなんですよ。成人病予防なんかにはすごくいいっていう風に言われてるんですよね。でもあまりたくさんねあっても、いつまでこのお話続くんやろっていう風になっちゃうと思いますので、その中でも私たちの身近に迫る成人病予防っていうところでどういった効果があるのかっていうところを深掘りしたいなっていう風に思いますので、聞いてください。でまずですね、一つ目なんですけれども、血液サラサラ効果になります。この血液サラサラ効果っていうのが、納豆に含まれます納豆キナーゼの効果なんですよね。こちらは召し上がっていただくことによって血液の流れが良くなってドロドロになりにくい効果があるんです。ですのでよくですね、血管が詰まるのでサラサラにするお薬なんかを飲んでる方は、あまり納豆とかは召し上がらないでくださいっていう風に言われるのもその一つなんですよね。二つが喧嘩してしまうみたいな感じですか。喧嘩じゃなくてね、納豆の血をサラサラにする効果が、例えば動脈硬化があるとか、ドロドロ血になってバファリンとかっていう血をサラサラにする薬を飲まないといけないご病気の方なんかだったら、もうそのもの自体が血が止まりにくくなってるので、その上に納豆を食べるっていうことで、なおその薬の効果を高めてしまうっていうことにもつながっていくので、食べてはいけない食材っていうのがあるんです。その中の一つが納豆なんですよね。それぐらいね、納豆は血をサラサラにしてくれる効果がありますので、ぜひですね、そういう医師からのストップがかかっていらっしゃらない方、ぜひ健康効果としてお薬を飲まないでいい段階、未病予防の段階でも日頃の食事の中に納豆を取り入れていただくといいかと思います。次にですね、納豆には腸内環境を整えるという効果があります。納豆の中にあります食物繊維と納豆菌ですね、こちらの2点はダブルの効果で腸内環境を良くしてくれるんですよ。まずですね、納豆菌は腸内で善玉菌として働いてくれる。食物繊維は善玉菌の餌となって腸内環境を良くしてくれるっていうダブルの効果があるんですね。ですのでお腹が張って便のかさも少ないし、コロコロ便であったりとか毎日排便がないとかいう方なんかはすぐに改善っていうのは薬じゃないのでね、今日食べて明日気持ちいいっていう状態になるかって言ったら、そういった方もいらっしゃると思いますけど、3日4日ぐらい経って体調が違ってきて排便もスムーズになってきたっていうこともあると思いますので、続けてみて様子を見ていただくのがいいのかなっていうふうに思いますので、ぜひお召し上がりになってみてください。今便秘じゃない人も予防するために納豆を取り入れるとかっていうのもとても重要かなと思うんですけども、便秘って皆さん毎日排便があるから便秘をしてないっていうふうに思われると思うんですよね。でも腸内には残留便っていうのもあります。それがどれぐらい残ってるのかっていうと人にはよるんですけれど、全部すっきりと必ず残さず
出てるかっていうと多少はねどうしても残ってしまう部分があるので、そういったものが多いか少ないかで腸のご病気にかかったりかからなかったりっていうのが出てくるんですけれど、すっきりと綺麗にね腸壁をピンク色の綺麗な状態にっていうのは外からなかなか見えないので、お悩みがない方もいろいろと他の栄養価的にも納豆はいいので召し上がっていただくといいと思います。次に私もそろそろちょっと気にしたりはするんですけれども、女性に多い骨粗鬆症の予防です。女性は閉経後ですねエストロゲンの減少によってだんだん張り弾力がなくなったりカルシウム不足になったりということで骨密度が減っていってしまうっていう方が割と多いんですよね。中に入ってます大豆イソフラボンが女性ホルモンに似た働きをしてくれるっていう風に言われています。ですので大豆イソフラボンを召し上がっていただくことで骨粗鬆症の予防にはなりますので、ぜひ未病予防でねこちらも召し上がっていただくといいかと思います。次にですね、今も本当に相反するんですけれど、すごく納豆がお体にいいですよっていうお話をさせていただきましたが、逆に納豆を食べ過ぎることによる弊害もあるんですよね。まずですね、納豆は先ほどちょっとお話をさせていただいたかと思うんですけれども、納豆キナーゼの効果で血をサラサラにする効果があるんですよね。ぽっちゃりさんはどうしても血がね、滞りやすい状況に体の中があって、自分自身では調整してるんですけど、ちょっとお肉がつきやすい状況になるっていうのは血流が悪くなってるんですよ。どうしても代謝が悪くなるから脂肪分なんかも蓄積しやすい状況になってるんですよね。そんな中でワッファリンなんかをね飲んで血がねドロドロにならないようにっていう治療をされてる方が、納豆はいいから代謝を良くしたいからなどで取りすぎてしまわれると、お薬を飲んでらっしゃる方なんかでしたらより進んでしまったりとかっていうふうなのがありますので、お医者様の指示を守っていただくっていうのは一つ大切な要素にはなります。あとですね、ダイエットをしてる方なんかがよく納豆はすごくお体にいいと、便通も良くなって、これだけ食べてたらタンパク質も取れるから朝昼晩納豆食べるのよっていう方、私聞いたことあるんですけれど、これもね食べ過ぎるとお腹の中で納豆菌が増え過ぎてしまって腹痛を起こしたりとか吐き気を催したりっていうようなこともあったりとかしますので、こちらも適量タンパク質を取ることになるので、例えばですね、鮭を朝ごはん食べる方はお魚の動物性タンパク質を召し上がるわけですから、そこではタンパク質が取れてるわけですよね。なので納豆を朝はじゃあ控えましょうとか、お昼肉系タンパク質が少なかったなって思われたら納豆をお昼に入れていただくとかいう風になさっていただくことがいいかと思いますので、バランスのいいお食事っていうのはね、そういったところで心がけていただくといいと思います。まあ、ちょっと食べ方の話であると思うんですけど、朝と夜どっち食べたらいいかってあったりしますか？絶対的にこうしないといけないっていうことは基本的にはそんなにないんです。例えばですね、ダイエットを心がけていらっしゃる方なんかでしたら、朝にタンパク質を取っていただくっていうのはすごく大切なので、朝に納豆を召し上がっていただく。例えば夜ですね、便秘が気になるっていう方なんかは腸内活動を活発にしていただくのに夜に納豆を召し上がっていただくっていう風に、ちょっとそういうのを頭に置いていただいて召し上がる時間帯を決めていただくのもいいかと思います。あと納豆の美味しい食べ方ですけれども、私はですね、納豆お料理で大好きなのは納豆チャーハンもあるんですけれど、おうどん、うどんを、私は乾麺が夏場なんかは好きなんですけど、乾麺を湯がいて納豆をちょっと包丁で叩いて、香草類が私は好きなので、みょうが、大葉、ネギ山盛り、そしてオクラの刻んだのとか、かつお節をいっぱいかけたりとか、キムチがあったらキムチとかでもいいです。そこに卵のね黄身をポトンと落としていただいて、そしてそれをねめんつゆちょっとかけて、梅干しもちょっとちぎって入れていただいて混ぜながら召し上がっていただくと、むちゃくちゃ美味しいので、栄養価も高いですし、旬のお野菜をねしっかり入れて召し上がっていただくとビタミンもたっぷり取れますので、ぜひお試しになってみてください。栄養価めちゃくちゃ高そうですね。美味しいんですよ。まずしてみてください。本日もどうもありがとうございました。ぜひ皆さん納豆お料理チャレンジなさってみてください。ではまた次回お会いいたしましょう。ありがとうございます。私たちは BBA の方たちを増やすために日々活動しております。このように動画を配信させていただいたり、月に1回楽しい講習会を開催したりしております。私と一緒に若々しく元気に保てるように頑張っていきましょう。